全国各地の馬主たちが手塩にかけて育てた自慢の競走馬、最も強い一頭を決めるドリームレース、ブリーダーズカップが間もなくスタートします。スタートしました。少しばらついたスタートになりました。まず何がいきますか。早くも先頭13番スノーモールドラン、6番ムバッペ先頭に入れ替わります。16番ネプーザ先頭に入れ替わります。その後は12番ゴールドリガー、各馬1コーナーを目指します。1番人気2番ミレニアムマシリカ、この位置少し差が開いて1番スカーレットキング、少し差が開いて9番タイムエスケープ、少し差が開いて5番アズノンパーク、3番ソメシックス、この辺りが中段、少し差が開いて10番ウィンマークリー、2コーナーを抜けて向こう正面内押さえて7番モトアゲイン、少し差が開いて14番マスターライト、内から11番シロゲ、これを見るように外側17番ヒートトウキョウ。 1000m の通過タイムは1分0秒5、1馬身相手4番ナイトメタル、外から15番ソフィア、少し差が開いて8番カピオラニウィーク、18番レインクリスタル後方。冬の東京競馬場を駆け抜けていきます。先頭から最後方まで10馬身以上、先頭代わってレッグーザ、差がなく13番スノーゴールドラン、2番ミレニアムマシリカ後位をキープ、各馬大欅の向こうを通過、外から6番ムバッペ、後ろに12番ゴールドリガー、1番人気ミレニアムマシリカ現在先頭。4コーナーから直線へと向きます。ここから最後の力比べ、激しい先頭争いとなった。ミレニアムマシリカ抜け出せるか、400を切って先頭ミレニアムマシリカ、その後ムバッペ、ミレニアムマシリカ粘っている、2番手スノーゴールドラン、残り200を切ったスノーゴールドラン、スノーゴールドランかわして先頭に立った、スノーゴールドラン後続を振り切りにかかる、2頭が並んで合輪、レッグーザわずかに前か、判定をお待ちください。